ゴー。とか通れますね。一応塞いでない限りはしていきたいと思います。峠です。これは倒木になりますね。ちょっと少々しましょう。これね。さあ
邪魔ですね。これをね、結構邪魔ですよね。これ見えます？これ処理します。はい。栗の木へ向かいます。栗の木登山口ですね。でもなんかこう邪魔ないだけいっぱいですね。よいしょ。すごいなあ。枯れ木、枯れ枝。台風の音ってこんな感じなんですね。ここにもありますね。これは処分しないと。
ンが道塞いでますね。どうしようか。切っちゃうか。そうだね、切っちゃおう。あんなとこにね。
すごいね。結構風で木が折れてるんですね。枝が落ちてます。さあ、間もなく栗の木に至るかな。ちょっと
なんかかかってくる。あ、パンクしてます。どうしようこれ。最悪パンクをしておりますので、ちょっと